日といえば寿司三昧。完全復活おめでとうございます。取れました。一番マグロの頭で持ち上げられました。拍手。大きなマグロです。入りました。さあ、その時です。その身が現れる。巻いて。はい、気をつけろ。はい。いいよ。こっちもお待ちしてる。次、赤身。赤身。赤身どうでしょう。3秒前に並べられてまいります。はい、じゃあ、すみません。